アプリを使って犬を呼ぼうと思います。来てくれたね。ようこそ犬の行動専門家ドッグトレーナー瀬方です。今回はアプリを使って犬の呼び戻しをできるっていうのをやっていこうと思います。まあ理論はね、以前お話ししてね、動画もアップしてやるんやけど、じゃあ実際それを使ってどうするの、どういったことをしたらいいのっていうのをね、私なりに上手に練習して、そして実際こうやって鳴らすだけで犬が来てくれるっていうのができるようになったんで、こういう風にね、来たね、皆さんにお伝えしていこうと思います。さあ実際どんなことやっていったか、早速お話内容を伝えていこうと思う。どんなことをしたかって言ったら、まあやるだけ、実際は鳴らすだけ、こうピーって鳴らすだけなんやけど、これね、とある時に鳴らすっていうことを繰り返していったの。どんな時に鳴らすって言ったら、ご飯、犬のご飯ね、うちは朝と夜に犬あげてる、ご飯あげてんやけど、その時ご飯さあげようかな、用意しようかなっていう時に鳴らす、これだけ。これを鳴らして、でからドッグフードね、ご飯用意して、はいどうぞってあげるっていうのを繰り返していったの。これをね、ただただずーっと繰り返す。朝1日ね、2回、朝と夜ピーって鳴らしてる時にご飯用意して、はいどうぞってあげる。で、ご飯食べ終わったらストップ、ね、音を鳴らすのを止めるっていうのを繰り返していって、そうすると今みたいに鳴らすだけで来るね、自分のとこ来たよね。なんか向こうの部屋からとか、なんか画面の手前からてててててって来たよね。そういう風に呼び戻しができるような、うちの犬は10歳、もう10歳になるんやけれども、そんだけ年老いた犬でも、ただただ1ヶ月間ぐらい鳴らしてご飯あげる、鳴らしてご飯あげるっていうのを繰り返すだけで呼び戻しができると。っていうことは、ね、1歳2歳3歳とか、もう10歳よりも全然若い犬やったら、もっとね短い期間で覚えるかもしれない。10歳の犬で覚えられる、新しいことを覚えられるんやったら、若い犬の方でね、覚えられない道理っていうのはなかなかないと思うんやんか。10歳でできるんやから、まだ10歳以前のね、若い犬であるとか、そういった犬でも全然できるし、もし10歳以上のね、年の子でも、ちょっと時間はかかるかもしれないけども、ご飯をあげる前に鳴らして、でからご飯の用意してあげるっていうのを繰り返していけば、鳴らすだけで来てくれるっていうのはおそらく可能やと思う。で、少し原理の方を説明するんやけれども、なんでこういうふうに鳴らすだけで来るの？このピーっていう音だけで来るようになるかって言ったら、犬は特定の音を聞いた時に自分の身にいいことが起きるっていうのをまず学習していくのよな。鳴ったらご飯、鳴ったらピーって音が鳴ったらご飯っていうのを繰り返していくことで、そのピーっていう音が何かしら犬自身に関係していると、関連している。その音がすれば自分に影響、何かいいことが起きるっていうのを覚えていくね。で、だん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 、そのなんかピーって言ったら、なんかこの人ご飯用意するな、用意してくれたな、ご飯食べれるな、美味しいの出てくるなっていうのを覚えていくと、そのピーっていう音を鳴ってる方向に行けばご飯が出るっていうのを学習していくわけ。音のね、震源地っていうのかな、音鳴ってる場所に行けば、ええもんにありつけるっていうのを覚えていくわけ。ね、そうしていくと、鳴らすだけで、自分のところまで来てくれる、呼び戻しができる、名前を呼ばなくてもピーっていう音を鳴らすだけで来てくれるっていうことができるわけ。これはね、やっぱりね、外とか家の中でもそう便利なんやけども、外ですごく便利だと思う。っていうのは、まあね、私はちゃんとね、立場上公園ではリードを離して、外さずに、ちゃんとしっかり留めておきましょうねとは言うよ。でもまあね、不意に外れてしまって、ああ20分ぐらい経ってる、リードが外れてちょっと20分ぐらい経ってるな、そろそろ帰らなあかんな、あそろそろ帰ってきてほしいなっていう時ね、公園、広い公園とか誰もいない公園とか行ったらさ、ちょっと大きい声出すの恥ずかしいとか、声出すのがしんどいとかいうシチュエーションがあったりするやんか。すぐに帰ってきてほしいっていう時のシチュエーションあるやん。そういった時にこういう風にね、来てくれたらいいよね。こういうアプリの音っていうのは、ちょっとしたボタンのね、上下っていうかね、オンオフじゃないな、音量の調節だけで、音を大きくしたり小さくしたりできるやんか。家の中やったら小さい音で練習していって、どんどん練習ね、周りに迷惑かけることもなく、練習できるし、外に出た時には、広いところやから大きい音出す必要があるやんか。そんな時は音量ボタン、ポポポポポって上げていけば、大きい音で呼び戻しね、聞こえやすい音出して呼び戻しができると。あ、すごく簡単な。たった鳴らすだけで、しかもね、特別に時間用意することなく、ご飯にあげる前にちょっと鳴らすだけ、アプリね、起動してボタンピッて押すだけで、呼び戻しの練習ができるんやったら、これは、すごくおすすめの方法となる。で、私もね、実際やってみて、
まあどんなもんなんやろうなと思ったけども、かなりできる、便利、鳴らすだけで来てくれるんやったらすごく便利やんな。やっぱりお外はお散歩が好きな子であるとか、まあ呼び戻しっていうのはそういった時には必ずね公園の中で必要になってきたりとか、来てほしいなという時にはね必要なもの必ずいることだから、人のところに来るっていうのをこれだけで練習できるんやったら全然ありえ。今回はアプリの音を使って呼び戻しが練習というのを解説させていただきました。よければね皆さんも試してみて、いろいろね超音波とか、犬笛とかその辺の単語でキーワードで検索してもらえるとアプリが出てきます。まあ私のやつもね適当に検索しただけの音を鳴らすだけのアプリやから何でもいいと思う。音の周波数ね、低い音やったらブーンとか、高かったらピーって音鳴りやすいんやけど、どの周波数がいいっていうのは、その犬が怖がらなければね、どんな周波数でもいいと思う。低い音でもいいし、高い音でもいいし、聞こえにくい音でもいいし、自分の不快じゃない音とかでもいい。そうやって犬も怖がらないっていうのも大事になってくるからね。そういった音を自分で探して、で、この音の、ヘルツがいいですよっていうのは特にないと思うから、無難な音ね、犬が怖がらないような音で、別に聞いても怯えないような音を探してやって、そしてそれで練習していってみてください。私のしつけ教室とかではね、そういったこともお伝えしてるんで、よければね、ホームページの方を覗いてやってみてください。それでは次回お会いしましょう。またね、バイバーイ。